こちらはアーノルド。もう荷物もまとめて、魚に餌もやって、極秘任務に出かけるところだ。デロリアンの新しいモデルを用意したよ。テスラにアップグレードしておいたからね。他の場所に行くだけじゃなくて、時間だって移動できるんだよ。例えば1986年だ。成功だ。今君がいるのは爆発数分前のチェルノブイリ原子力発電所だ。アーノルド、カメラで爆発の瞬間を撮影してくれ。それを YouTube に投稿すれば最低でも2000万再生はいくだろう。なんだよ、バッテリーが切れたのか。充電してこい。それヨーロッパのコンセントだから、そのままだと入らないって。ああ、無理やり突っ込んだ。全部君の仕業だったのか。もうどうにもならない。とにかくそこから早く逃げるんだ。グローブボックスにモバイルバッテリーがあるから、それを車につけろ。充電に60秒かかるのか。防護服をつけろ。自分が放射能の中にいるかどうかなんて目には見えない。でももうそこら中放射能だらけだ。なんかそれ違うな。誰かのバッグを間違えて持ってきちゃったのか。放射能が500レントゲンを超えると、髪の毛と爪が抜け落ちて、皮膚が赤くなって病気が一気に悪化するんだ。でも大丈夫だ。すぐに気絶しちゃうから。3、2、ああもう気絶しちゃった。そのあたりの放射線レベルが1時間あたり2万レントゲンだからね。急がないとこの車も壊れちゃうよ。バッテリーも十分だ。2020年へゴー。すごい旅だっただろう。病院で内臓検査してもらった方がいいよ。アーノルド、今君すごく間の悪いところにいるよ。まあ防護服が見つかってよかったね。